はい、皆様こんにちは。ワールドオブタンクスの公式大会 WGL アジアエピックゴールドシリーズのシーズン1、5週目、10日目の試合の模様を日本語でも同時に、英語配信と同時に、行っております。はい、本日の実況を行っておりますのは私、戦車おじさんこと名取、そして解説はフラテです。どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。といったところで、長かった1戦目が終了してようやっと2戦目といったところになりました。はい、2戦目のスケジュール、対戦はこちらとなっております。はい、ツイスト VS メルトダウンですね。はい、現在ちょっと順位的には最下位となってしまっているメルトダウン、ツイストですねに対してメルトダウンがこうどのような戦いをするかっていう、ちょっとなんかもう疲れてすごいとっちらかってますね。失礼しました。はい、現在最下位のツイストがメルトダウン相手に、現在2位のメルトダウン相手にどこまでできるか、そしてメルトダウンがどこまで時間調整力を発揮できるかといったところが焦点になるのではないでしょうか。プラテさん的には どのように見ますか、この試合。どうですかね。まあ5試合で終わるのかどうかですね。そうですね、こう、はい、まあなんかあのどっちの勝ちでどっちが負けかっていう予想をするのはなんか不遂かなというふうにも思えるぐらいの、残念ながらやっぱりちょっとツイストはこう現在最下位といったところで、やはり実力的にはまだまだこうかなといったところですよね。足りないですよね。はい、そして、メルトダウンに関して言えば、今まではこうゴールドバスの下でこう韓国ナンバー2のチームとしてやってきたわけですが、今シーズンで完全にその立場が入れ替わって韓国ナンバー1のチームとして実力を十分に発揮できていますよね。まあ手堅く試合を進められているなっていう印象はありますね。はい、そんなにめちゃくちゃすごいとはいう感じではないんですけれども、なんて言うんでしょうね、負けないですね。そうですね、堅実、その韓国のチームにこう見られるような堅実性っていうのは失っていないですよね。そうですね、こう非常に手堅い、なんかめちゃくちゃ強い感じはしないんですよね。そうですね、まあ見ててもね。ただ、あれってもその全盛期だった頃どうして勝てないんだろうみたいな感じのこう不思議な戦い方、してましたから、やっぱりそういった伝統っていうのはメルトダウンも受け継いでいるのかなと。こうともかくその試合運び、そしてタイミングの取り方がうまいですよね、押し引きのタイミング。そうですね、はい、といったところなんですが、ツイストどうでしょう。どうでしょう。まあこういう順位表、現在この感じで、まあ、順位表を見たらどういう結果があるかは予想できますよね。結果は予想できますよね。そうですね、こう残念ながらちょっと順位表を見る限り、まあ 5-0 で終わるかどうかが焦点であろうと言わざるを得ないですよね。そうですね、はい、未だにちょっと勝ち星のないツイスト、そして一つしか負けてない、そしてこの一つの負けも確かイーロングですよね。そうですね、一つしか負けてないメルトダウンというもう明暗くっきり分かれちゃっていますよね。はい、果たしてどのような試合になりますでしょうか。はい、本日もねこちら、ツイッターキャンペーンを行っております。こちらの中央にあります WGL APEC、 こちらのハッシュタグをつけてツイッターで、ガンガン投稿していただきますと、抽選で、1名の方に、20万シルバークレジットですねと、こう3日間のプレミアムが当たるサービスを行っております。抽選を行っておりますので、どしどしこう応募ごねつぶやいてご応募ください。よろしくお願いします。あ、でピック出ましたね。はい、ピック出ました。あ、まあなんか遊びに来ましたって感じですね。はい、ツイストが、編成なんですが、 50B113215B が2枚、そしてバッチャ2390という編成なんですが、メルトダウンの編成は、215B
のロンジャ編成に IS3 がひょろっと加わっております。あんま感心しないですね、相手がツイストだからてて。これどうなんでしょうね、トロールピックって後で言われたりしませんかね。あ、注意される可能性はありますね、うん、注意されてもおかしくないですねこれは、うん、ただその街の中での打ち合いに関して言えば平均的に強い1号 B のピックというのはまあ分からないでもないというところですよね。まあそうですけどね、これ見て、うんって感じはありますよね。そうですね、うん、はい、ちょっとこうきついっていう感じですよね、はい。もちろんその 215B っていうのはこうね、街中の戦い打ち合いにおいてはある一定以上の強さっていうのをこう用いるタンクなわけなんですが、さすがにちょっとこれはやりすぎ感あるぞっていうところではあるんですが、人様にお見せするわけですからね、はい、ちょっと考えていただきたいですね。見ていきましょう。さあ一斉にこう動き出しているわけですが、はい、215B、すべて 215B プラス IS3 という編成のメルトダウンは、まずは、丘に登らせるのは、これは誰が登ってるんだろう。ここで1390がきっちりと南まで行って、215B の所在を明らかにしましたね。ともかく 215B が近づいてきてると。そうですね。はい。まあなんか見えたら 215B ですし。そうですね。ね。はい。そうですね。IS3 は。としか言いようがないですね。そうですね。うん、そして8ラインに2両ですか。2両の 215B。まあ北に上げるんですかね。広場側に出してってどこですか。という感じですね。そして丘の上にも 215B が1枚というところですね。おっと。南側に IS3 が1枚混ざってましたか。ここで、パンパン選手は、1390、5ラインを通過する1390を発見することができませんでした。バットチャットからこれ IS3 に車線が通りましたね、一瞬ね。それで、そうですね。ですか。これでバットチャットが、1ライン、定番のポイントに潜んでいるということが理解、確認できました。これ早めに見ちゃった相手にこう見せちゃってよかったんですかね。まあバットチャット8、10で IS3 8ですから、見せたところで8と10の交換になっているとも言えるので、これで8ラインから出して IS3 とバットチャットが2ライン1ラインで釘付けのままなら、相対して釘付けのままなら別に損にはなってないですよね。むしろ得していると言えますよね、はい、交換ですからね、実質的には。といったところでやっぱり一斉に動き出しましたね、うん、そうですね。まあだから10と8で相対してるんですから、1ラインと2ライン10と8で相対できてるんだから、まあ、当然だから他のところで物事を動かせば有利に運べるということですよ。はい、うん、非常に理のかなった動き方というのをメルトダウンがしていますね。はい、じゃあここからどうしようかといったところで、5ラインの、215のグループ、215B のグループと、そしてこう8ラインの 215B のグループに分かれました。ヘロパーを同時に押し込むことによって D ラインをなんか相手に支配されないようにしてるわけですね。はい、うん、まあそういうもんかなと思いますけれども、同時に多分これ0ラインから上げて、0ラインから B ラインを通して向こう側からキャップ切りを防ぐと。で多分これはバリアント選手がこれはキャップを取るでしょうと、 215B。 そうですね。さあ、1390どこから今車線が通ったんでしょう。すごいところから撃たれましたね。さあここからどういう展開になりますでしょうか。バリアント選手がまずはキャップを踏んでいく、そして 215B が、いろんなところで車線を通してますね。3ラインに1本、5ラインに1本といったところでしょうか。3ライン5ラインに1本ずつ通してるんで、通ってきたら見えますね。そうですね。まあ、これどうやって打開するかですね。ああ、バットチャットは IS3 を撃破しに行きましたね。
うん、2発までなら受けてもいいと判断したんでしょうか。まあ2発、ティア8相手に2発800を払うのはちょっと痛いですけど、まあ仕方ないですね。ご自分が動くためなら。それで IS3 を倒してリロードというところですか。で、次に向かいますと、215B の後ろあたりを取りたいですね。そうですね。さあ、一気にちょっとこの画面ではない、この画面ではない、一気に北側でこうヘビータンク同士の打ち合いが発生しております。ただ、うまいのが 215B こう、ね、バリアント選手かなりプレッシャーを受けているんですが、ダメージを受けずに、あっとこれ今ダメージ受け始めましたね。 50B が間に合って一気にダメージが入っていきました。まだまだやっぱりこうね、 215B で揃えた回があったのか、ヒットポイント的にはまだまだ優勢に。まあツイストは戦車バラバラですから。そうですね、うん、場所がバラバラなんでこうなりますね。そう、ただ、バッドチャットが、今 215B に対してこう優勢にこう試合を進めていますか。ただこの弾が足りないですね。弾を打ち尽くしてしまうとちょっと難しいか。さあサッカーの 215B も早く1390を綺麗に落としてしまいたいが、ああ落としましたね。そしてじゃあ 215B が集まりつつあって、中央の 50B の軍団に対してどのように当てていくのか。ああ 50B 燃えてますね。そうですね、トーチでこうカチカチ山みたいになってますね。ああっとそのまま燃え尽きてしまった。しかし 50B、リロードが終わったので一気にダメージを取っていくが、これは、8ライン側から来ている215の軍団にこう押されているような感じになってしまっているか。きっちりとすれ違いざまに一両撃破して、リロードしているであろう 50B に対して後ろから射撃が入っていく。残り1発といったところか。バッドチャットがちょっと今うまいタイミングにならなかったですね。ですね、まあ、後ろにちょうどカバーが入りましたね。仕方ないですね。オートローダー2枚が残って、とりあえず 215B としては、まあ、キャップしてれば相手が来なければならないといったところで、相手に来させて打とうといったところか。そうですね、当然そうなりますね。きっちりと打たれないようなポジションというのをキープしていきますね。3キャップが入ります。ハリネズミみたいな形で戦車を配置して、どこに来ても一発目を下げに与えるとすれば 50P には入り込まれないですね。そうですね、それはバットチャットですね。バットチャットがうまいタイミングで入ってこられるとちょっと困りますけれども、こうバットチャットこれ間に合わないんじゃないですか。ギリギリですかね。飛び出すタイミングを間違えると大変なことになってしまいます。あ、やはりこうあれですね、ちょっとバットチャットうまくなかったですね、今のプレーはね。2発受けて試合終了いたしました。はい、全量撃破で、終了です。こういうトロールっぽいピックをしてもなんとかしてしまうのがこのメルトダウンと今のツイストのこう力の差といったところでしょうか。そうですね、うん、まあね、何言うても仕方ないですね。もうなんかあまりこの試合内容にあまり触れたくないですね。言っては悪いですけど、その、こう結局そこで先ほどこう1ラインでバットチャット見せてもよかったんですかっていうのは、こうあれ 見せずにこうね、こう手札に隠して持ったものをジョーカーとして動かしてれば、もうちょっとこううまく立ち回れた可能性っていうのがあったわけですよね。ただやはり視界を通す意味でも1390だけではちょっと何が来てるのか、390では嫌だったんでしょうね。本当は、ね、390でも良かったと思いますけど ね、今の使い方だと1390で全然いいですよね。ここでちょっとね、 IS3 相手に2発受けてしまった、うん、あれが1発で終わっていたら可能性としてはこう可能性としてはあこうまだこの最後のキャップ切りの時にフルヘルスですからね。そうですね。当てないですけどね。あったんですけど、うん、ね。やはりその当てる位置、当てる順番、そしてこうどこからフォーカスを取っていくかっていうのがこう定まっていないと、こういった感じに
落とされてしまう。ここも1段9ではもったいなかったですよね。215B 相手に、そうですね、あそこで 15B 相手に打ち合うことはないですよね、ここでね。そうですよね、ここでなぜ打ち合うのかですよね、うん、そういったこの細かい細かい、すごい非常に細かいところが、やはり最後の試合に影響しているのではないかなというとこ、うん、いったところでしょうか。まあそれがやりたかったら139系じゃなくて 50B なりバッドジャットなり乗ってくださいっていうような動きでしたね。そうですね、こうやはりその1390やそのオートローダー系に乗る理由というのは、その混戦に混戦でこうあと一発で倒せるという敵が出てきた時に、こういきなりタイミングよく飛び出して割り込んで最後にこう大事なところでこう切るだけ取って逃げるみたいな、そういうこう神出鬼没さが、うん、やっぱりその街中で、街中このヒメルズドルフという狭いマップの中でこううまく立ち回るには、そういった立ち回りが欲しかったですよね。ですね、はい。特にこうロシアの試合とかでこうオートローダーの動き方を見てると、なんでそのタイミングに飛び出してくるんだっていうような、その絶妙なタイミングでやっぱりバットチャットとかが飛び出してくるんですよね。やっぱりあのだからバットチャットはだから上手くないとまあ今のでいいなら 50B でいいわけですよ。そうですね、うん、今ので今の動きでいいんだったら 50B 使った方がいいですよ。そうですね、うん、といった、感じで試合が動いてしまいました。はい、次はどうでしょう。はい、編成なんですが、あおっとこのメルトダウンの113と 50B、 そして IS3 ですか、うん、なんか EL のコピーみたいなことですね。そうですね、EL のコピーですね。それに対して、ツイストなんですが、 50B が3枚に T10 が2枚、113215B という編成です。やはりこちらも若干重めとはいえ、オートローダーの 50B が3枚入っているといったところで、この 50B がどのように生かされるのかっていうのが、問題になってくると思われます。こう海外の特にロシアの試合なんですけど、オートローダーの使い方が特にやっぱりアジアと違うなっていう、もちろんそのアジアのサーバーの特性というのもあるとは思うんですけど、うまいですよね彼ら、本当にオートローダーの使い方が。まあまだちょっと使い方が追いついてないですね。本当に難しいんですかね。本当にこう通り魔のようにこうスッと現れて、こうアドバンテージだけ取って、でダメージを受けないうちに逃げてしまってっていう感じなんですよね、うん、そうですね、やっぱりそういった戦い方をそのただね突っ込ませてガッチャンコするだけだったらどこでも多分できると思うんですよね。できるんでね、まあでもそれが今のアジアですから。そうですね、この辺りを変えていかないといけないですね。はい、ヒメズドルフの試合が始まったようです。見ていきましょう。はい、HT がいっぱい入っているということで、メルトダウンは08で来ると予想したんですけれども、はい、これはでも12ラインの方に走りそうですね。まあこの方が裏を変えたっていう意味がありますね。なんか読みに来たんですけども、メルトダウンちょっとこれ読みに行って失敗しましたね、うん、これは明確に失敗したと言えると思います。これ多分1キャップをみんなで取ってしまって、一部の車両を一気に前に出して113をパッと潰してしまえば、相手の 50B が踏み込む頃には全部を掃除して試合終了となるわけですよ。そうですね、このキャップで止まらない方がいいとは思います。キャップより前に出ることが肝心ですが、でもなんか止まりそうな気がするな。どうでしょう、113をガンガン前に押し出して押し込んでしまいたい。特に3ラインまでのその生存権というのを確立してしまいたい。さあこれね、もちろんその一発受けてしまうとは思うんですが、それに対してきっちりとこう取り切ってしまいたいですね。このただこれも 50B ですかね、メルトダウン、これ山の上まで持ってってますんで、そうですね、ちょっと間に合わないですね。間に合うかどうか心配ですね、これは到底間に合わないです。もう断言していいです、間に合わないです。さあきっちりとラインを作ってこうキャップをに入っていますが、これどうか。これ正面突っ込んでくるの 50B で溶かせるんで、間に合わないですね。ゼロ、はい、チーンっていう感じになってしまいました。ちょっとこれは、はい、ツイストが
かなり相手の裏をついた戦術を使って1キャップを取り切りましたね。はい、もういいですよ。これに関して言えばもう全くもってこうあれですよね、メルトダウン側はこう何もできていなかった、こう何の、ね、はい、プラテさん、プラテさん、カメラがちょっとこう、あ、はい、こうかなりメルトダウン側はこうまあツイストを舐めてかかっていましたよね、完全に。まあバカにしたようなことするからこうなるんですよ。そうですね、メルツイスト側としてはもうなんとか一泡吹かせてやろうと、で、そうなった結果が1キャップに一気にこう入り込んでしまってのキャップラッシュですよね。で、もう1ラインが守ってた車両っていうのは113が2枚ですか。2枚ですね。まあこれ前側ですけれども、はい、113 2枚で 50B いますから到底足りないですよね。 52B2 枚で1枚は確実に解けますから、2枚目出されると2枚目で間に合うかどうかですよね。ただ113と T 点これラインに入ってますから、この遮蔽物の飛ばしに行くためにはかなりサイドまで取らないといけないと、相当前まで突っ込まないといけないんで、多分 50B2 クリップまで履けると思うんですよ、そうなると、ということは2枚先に溶かした状態からハイスタートなんですよ。これ切れたとしてそんな感じなんですよ。そうですね、うん、はい、といったところで、最後にね 215B がきっちりと車線カバーしてキャップキカットを防ぐというところまで見せて、こうまあツイストもちゃんとやれることは、うん、やれることはやれると、今のはツイストとしてはすごいこううまいこと動いたんですよね。ともかく何が何でも1キャップを取ってしまう、左側キャップを取りに、すべての車両が有機的に動いた。その 50B の配置にしてもきっちりと理由があった上でのこう配置だったので、全然うまく配置したと思いますね、はい、斜めに置いてうまく配置してこうなってるっていうことは非常に素晴らしいことだと思いますね、はい、まあ、そういう組み立てがきっちりできてるんだと思います。そうですね、なのでこう決してツイストが弱いというわけではないんですが、うん、どうなんでしょう、まあ、他のチームとツイストのその違いというのはどういったところにあると思いますか。まあ、前線を構築できないんですね、うまく。うん、まあ、これは、流動的な動きができないのも一つありますね。まあ、これも、これは多分、一番大きいところだと思うんですけども、ツイストって、多分、今のは完璧にはまったんですよ。そうですね。自分たちのやりたい配置が全部できて、ようやくこれなんですね。うん、ちょっと、それが叶わなかったときが問題なんですね。それがで、なかなかうまいこと動けないんで、そこをうまいこと変え、うん、やっていかないといけないですね。なるほど。はい。うん、さあスタッツが表示されました、まあこれキャップ勝利なのでそんなにねスタッツが、撃破車両が いませんですよね。結局は最終的にはすごいですね。そうですね、撃破どの車両も撃破されずに終了していますので、この、ダメージのこう少なさとなって現れております。これはもうなんというか完全にそのこう1キャップにはこの編成だと来ないだろうとこう踏んでかかったメルトダウンを外したツイストがうまく透かしたっていう、でツイストとしてはもうやりたいことを全部やってしまったとい こう完全なそのツイストの考えていることとそのメルトダウンが考えていたことのこうすれ違いから起こった現象なんですよね。そうですね、はい、まあ、うん、だからもうちょっとやってくれないとちゃんとね。そうですね、うん、またですか、うん、そうですか。こうやっぱりその試合が最後にこう どんなチームをこんな戦いするよっていうのが分かってきてからはあれですよね、もうどの試合戦もこう一筋縄ではいかなくなってきてるんですが、はい、メルトダウンの編成はこのようになっております。パットンですか、どうでしょう、ちょっと試合がどうなるのかっていうのをこう見てみたいところですが、ちょっとこれはどうなりますでしょうか。守り側で、メルトダウンがプロホロフカ、パットンを5両、バット AP を2両という編成ですね。それに対して、ツイストが IS7 1両113 140 2枚、バットチャット2枚、 RU という編成ですね。はい、試合の流れを見守っていきたいと思います。でも、うん、これはちょっと、まあね、
なんとも、なんとも言えないですよね。こうメルトダウンとしては、まあ、順位的にはほぼこう確定関係ないんで、ね、そうですね、確定はさせてる。決めないですけど、はい、君たちがいいならいいんじゃないですか。そしてこうそれに対してじゃあツイストはまあ最下位っていう位置もあってこういう感じになってしまっている。ちょっとこう難しいですよね。うん、うん、完全にこうまあね、すごいぶっちゃけな話をするともうメルトダウンとしてはこう舐めてかかってるよと。ここでやっぱりツイストとしては一気にちょっと奮起してほしいですよね。頑張ってほしいですね。さあ見ていきたいと思います。プロホロフカツイスト VS メルトダウン、全量 まずは、きっちりと東を、そうですね、西の広い部分を取ろうとしている赤チーム攻め側のツイストに対して、メルトダウンは、まあ、線路を渡ってパットンでさすがに正面で殴り合うというのは不利って言ったところでしょうか。全量をこう線路の東側に渡して、戦闘を行おうとしております。さあそうなってくるとまずはきっちりとキャップに入れて、あるいはキャップに入れて、さあこれを切りに来ようとするパットに対してどのように球を当てることができるかというのがツイストの焦点ですね。まあ、パットン遅いですよね、まず。そうですね。うん、速度的に問題がありますし、車高が高いですから非常に球が当たりやすいですね、中距離遠距離でも。はい。そして、うん、隠蔽率としては確かティアテンミディアム最低の最悪って言っていいですね。そうですね。こう隠蔽率ですので基本的にこう両線から頭を出すと即座に見つかるという状況ですね。あ、15人いれば強いですよ。でもこれ7対7なんでね。そうですね。うん、15対15だったらまた話は別ですけど。はい、見ていきましょう。さあ113に一発、そしてやっぱりパットンに一発ずつ頭を出したらそれ、抜かれてしまいますが、あっとそれでもここ視界というところを生かしたか RU251 が発見されてしまってキャップは続けますがどうか。やっぱ外しますね。外しましたね。これは、岡はもう両線乗り越えてこう内側に入り込んできてしまっているということを見て、キャップを外して様子を見るといったところでしょうか。これは南側から当たりますかね、ツイストは。そうですね。はい。南側のパットに対してまずはフォーカスをかけていくツイストです。 IF7 で時間かけさせている間にいかに南を早く溶かすかですね。ですね。はい。が鍵になってきますけども、あまり早くないですね。あまり手際がいいとは言えない仕事ですね。さあきっちりと南の2両に対して、問題はここ140ですね。140逃げれるのかきっちり逃げれるのか。もう一つはもう1台140います。この140がきっちり弾を吐いていけばこの113とともに、そうですね、まだやる余地は、やる余地というかたくさんできることはあると思いますが。さあ、いやしかし140当たっ、ここでこうやられてしまったが、さあバットチャット、まあ、この瞬間に140がやられてしまったんですが、その瞬間に横でバットもフォーカスできてるん で、こういうふうに動かしていけば、あのどこかであのフリーを引いてもどこかで有利になっているなら五分になるわけですね。はい、うん、さあしかし車両的ヒットポイント的にも若干まだツイストの方が有利なんですが、ここからどう展開していくのか。南でバットチャット AP がきっちりとパットンの動きをフォローはしていますので、そこまでの不利にはなってなくて、まあ、やっぱり南から1枚ずつ溶かしていきますか。そうですね、こういう溶かしていけば何の問題もないと思いますね。さあ140は一旦視界を切って逃げ出しますね。あっとしかしここであんまりダメージを受けたくない。まあ、113がうまいこと4ラインから滑り込ませれば視界も取れて後ろから140が打ちまくっておしまいになるわけですけど。そうですね。うん、113もうちょっと前出しても大丈夫ですね。相手はバット AP2 枚だけですので、そこまでこう警戒する必要はないですね。横からも打てますから、あの南から出てくるなら。そうですね、こうやって打っていけば何の問題もないわけですね。そうですね。
そしてこう BATAP としては113に対してフォーカスを仕掛けていったんですが、やっぱりこうね、バット AP だと一発一発のダメージ単発低いですから、仕留める頃にはこうやって他の車両が間に合ってしまうという算段ですね。はい、やはりこういったトロールだとね、よっぽど本当に相手との力の差がついていない限りはこのような、まあよっぽどの力の差はないんですよ。そうですね、君たちは EL じゃないから無理です、うん、EL も悪いけど MD は EL ほど強くない、うん、これですよ結局、うん、もうそれにつきます、はい、自分たちで思ってるほどあなた方は強くないし、そういうことはやめていただきたいと思いますね。ただこれでこう実ね、こう2戦落としてしまってるわけなんですが、ここでこう考えなきゃいけないのは、すでにマップピックが終わっていて、すでにタンクピックも全部終わった状態でスタートしてるんですよね、これ。これで全部負けたら面白いですね。そう、これでこう逆に足をすくわれたら、それはそれでこう楽しいですけどね。さあ、リプレイが上がりましたか、見ていきましょう。はい、ツイストは全くもって変なことっていうか間違ったことをしてないんですよね、今回。こう、まあ、パットンがその両線を越えてくるにあたって、ね、こう、全両集まらずに、2両だけがこう、南に切り離されてしまった。その、じゃあ切り離された2両を、こう、113、1枚犠牲にしてもいいから取ってしまおうということで、動かしましたよね。やはりそこでこう1両犠牲にしてでもいいから、相手のその同等の車両2両食べてしまえば、取ってしまえば、別にこう損にはなっていないと。損にはなってないですね。だから1枚と2枚の交換にきっちりなっているんで、まあそういうふうにきちんとできていますよね、ここでね。あの、だから全てがそうですよね。南で北で IS7 が1枚入れとかされて、同時に南で2枚とかしていると、相手の。そうですね、相手をね、2枚とかしている。で、もう一つ、北でも14、その次に140が打たれたけども、その横で、パトを2枚拾っていると。ここですよね。こういうところがしっかりできればね。はい。うん、その、こう、パーフェクトゲームをずっと続けられるわけではないわけですから、どこかでやっぱりダメージを受けて、で、そうです、そうです。このゲームは基本的にダメージを受けないとダメージが取れない仕組みになってるんですね。はい、しかしその中でも減らすことができるんですね。ゼロにはできなくても減らすことって可能なんで、そうですね、その減らす、限界まで減らして、かつ限界まで増やすっていうことが重要になってくると思います。だから1両を出して2両を撃破できるなら、これ、こういうとこを繰り返していく、こう交換が繰り返していくっていうことが、まあその価値につながっていくゲームになっていくと思います。そうですね、はい、だからこうやはりそこで出てくるのがランチェスターの第二法則みたいな感じで、そうですね、もうまずはその、ね、こう叩い位置っていうのを作って、こう一気に沈めてしまおう、でそれをこう連続して行うことによってどんどん戦力差を広げてしまおうというのが目的なんですよね。これってこうね、集団戦の基本の基本でもあるんですけど、ランダムマッチでも実は同じことが言えるんですよね。ランダムマッチでもそのこう相手より先にそのダメージをたとえ受けてしまったとしても、相手より先に1両落としてしまう。そうですね、1発だ、1発撃たれたところで2発撃てるならそれでいいんだっていうところですよね。そうですね、はい、そういうこう意識がチーム全員で共有されたときに、こうパーフェクトゲームみたいな感じでランダムマッチでもそういった試合が生まれてしまうのは、そういったことなんですよね。その受けるのを嫌がって前に出ないと、どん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 自利品になってしまうというのを理解して、前に飛び出る勇気というのをあれば、こう決してランダムマッチでも前に出るのは恐ろしいことではありませんので、ガンガン前に出て、でこうね、失敗したらこうじゃあ次はもう一歩引いてみようっていう感じで、そういったね動きでどんどん上手くなっていけばこういいんじゃないのかなっていったところですね。はい、なのでね、こうぜひね、ランダムマッチでこうティアトップヘビーに選ばれたからには、前に出てほしいです。はい、よくね、こうアジアのランダムマッチだと、こうティアトップヘビーが自走砲の後ろとかに隠れてたりすることがたまにありますけど、そういった、この配信を見てる、ご覧になってる皆さんの中にはそんな人はいないとは思いますけど、
前に出ましょうというといったところですね。その一人で前に出て倒されてしまうのはダメですけど、こうちゃんと前線を形成して、こう味方の前進を待ちつつ徐々にこう押し上げていくといったような戦い方ができれば、そんなにねこうまあまあそういう人は一定の数いますからね。そうですね、うん、はい。その戦車の特性をねぜひ生かしながら戦ってほしいですよねといったところで、次の試合が始まっていますね。見ていきましょう。うん、251をあの 215B をね、あのこれ多分前線に出して後ろからバットチャットで撃とうということを考えてるんでしょうかね、はい、STB-1 がこの両線に先に貼り付けますから、 STB-1 であの視界も取り、あの、まあ、251で視界を取るんですが、まあ、STB-1 でもう一度確認したいという意思がちょっと見えましたね、うん、さあパットン増し増しで果たしてこううまくいくかどうかなんですよね。さあ、あと RU が先に落とされてしまった。ちょっと、ちょっと位置が良くなかった、位置が悪かったか、そのヘビータンクもちろんいますので、フォーカスを避けつつきっちりと相手に先にフォーカスを入れていけばこうなんてことはないとは思うんですが、こうこのバットチャットがちょっと行けない位置にいるんです ね、 そうですね、この状態だと若干、うんうん、そうですね、当たり方が悪いですね。こう完全に、メルトダウンがこう横にラインを作っていて、こうそれをこう動かすには、あ、そうですね、こうツイストが側面ですよね、バットチャット軍団による側面攻撃でなんとか相手を動かしたいといったところでしょうか。一気に、ちょっとカメラが若干悪いですね。ヘビータンクこれ 215B の側面を撮ってるところを映してるんですけど、ね、はい、ヘビータンクはもうこれはどうしようもなく側面を撃たれてしまったんですね。下の切れ目と真ん中の稜線っていうのはこれは組み合わせが悪いんですね、まあ、この組み合わせは覚えておいてもらって損がないと思います。あのこのチームバトルやる方は必ず覚えておいてもらって損がないのが、プロホロフカのあそこに、あそこあの5ライン4ラインあたりの稜線の手前で、あの HT がバッと張り付いた時にこれどうやって潰すんやってわからない時があると思うんですよ。そうですね、これ今のはそういう潰し、それの潰し方ですね。 B6 のあの切れ目あのところからあの MT を出して、そこから打つことによって後ろから打つことができますから、あのこれで潰すっていうのが、まあ、このポジションの取り方ですね。あの、うん、そのセンターポケットに入れると、北がそのまあこう北もそうなんですけど、南もこうそうですね、特にこの線路の切れ目から撃たれてしまうことが多いので、そうならないためには何をしなきゃいけないかというと、早めにもっと判断をして動かさなきゃいけないんですよね。そうですね、動かさないといけないですし、はい、まあ、動かすとしたら3ラインあたりを走らせるっていうのが、まあ、一番ベターだと思いますね、はい、うん、といったところなんですよね。なのでこう今のはこう時間かけてもツイストが自利品になるだけですので、なるべくそのもう MT バットチャットが今全然打ててないなということが判明できた時点で、じゃあ南まで取り切ってしまおう。もちろんその南に取り切るまでにヘビータンクっていうのがこうやられてしまう可能性っていうのはもちろんあるんですけど、まあちょっとツイストの対応が後手後手を踏んでしまったので負けてしまったといったところですね。というかこの配置がダメだっていうのは結構知られた話だと思ってたんですけれども、あの T8 時代にこの配置って時々あって、あの時々やっては潰れてたんですよ。そうですね、うん、この配置っていうのはできないっていうものが結構 TR8 自体にはもう決まってて、うん、まあ理由が今のやつなんですけど、ね、うん、まあそれがなんかそのまま出てきてしまったなっていうか、そうですね、あのヘビータンクを入れ込むとしたら、うん、こう左サイドのポケットか右サイドのポケットに入れて粘る時間をかけるといった感じになってしまって、少なくとも南の底の、 あの B6A6 は取られてはいけないですね。完全にああいうふうにもう完全に取られてしまうとこういう形になってしまいますね。そうですね、なのでこう、うん、もっと早めに、バットチャットを南まで脱させてしまうか、うん、バットチャット動かさなかったですよね。そうですね、まあ、動かせなかったのかもしれないですけれども、ちょっとバットチャット動かなさすぎたと思いますね。STB-1 もそうですけれども、ね、なんか変な動きになってしまいましたけども、あの STB-1 も逆に稜線から離れてしまうと逆に撃たれてしまいますから、後ろからね。そうですね。うん、あの山の上から撃たれるんで、うん、
なので、こう、ヘビータンクももしその、まとめて運用するんだったら、ま、中央のポケットではなくて、もう一つ左側のポケットに入れて、で、相手との交戦距離をなるべく取った上で、で、パットなんてね、すぐ見れば、こう、発見できますから、それで乗り越えてこようとしたのさえ撃つということを繰り返していれば、そこまで今みたいにね、一気に襲いかかられて、一気にこうなんかフォーカス受けてっていうことにはならなかったんじゃないかなっていうふうには思いますね。あとはもう本当にミディアムタンクとヘビータンクがこう、なんだろう、線路の左側両サイドをこう縦に一気に突っ切ってしまうというやり方っていうのもあるにはあるんですけど、ちょっとそれは実現性が薄いですよね。そうです ね, ねこれは完全にこうね、ポジション、いいポジションを取り切ったメルトダウンがしっかりとダメージを取り切って勝ってしまったということなので、スタッツはもうパットンパットンパットンという感じでパットンが並んでおります。うん、そのやっぱりそのヘビータンクが入ってしまいますと、編成的にその遅くなる、その進軍スピードをこう移動っていうのは遅くなるんですけど、その分判断というのを早くしないと、あれですよね、どんどんこう自利品になっていってしまいますよね。で、今回、ツイストは残念ながらこう判断と動きが遅れてしまった。もうちょっと STB-1 とバットチャット軍団をうまく使えてれば、もしかしたら違う、もこんな一方的な試合にはならなかったかもしれないといったところでしょうか。こう今ね、クラウンウォーズイベントとかでこうティア8でそのプロホロフカどうやってこう動かすかっていうのを結構やってたりするんですけど、なかなかやっぱり難しいですよね。相手の動きあってのこう動きになってしまいますので。そうですね、はい、線路を越えさせるのか越えさせないのかっていうところからもうスタートですよね。そうですね、そういうところからもう初めからもうスタートしている、まあ、開始10秒でもうなんか勝負が決まっていることもあり得るようなそうですね、マップですから、はい、まあ、そこのところきっちりあのしっかりね、あの検証してね、うん、やっていってもらえれば。はい、次の試合なんですが、です、ね、ゴーストタウンでバッドチャットオンリーなんですが、これはね、実はこうバッドチャットオンリーってない話じゃないんですよね、ゴーストタウン。ない話じゃないですね。はい、まあ、別にやってるっていうのもある、ある、あるといえばある。別にトロール編成っていうわけではなくて、これはこう、自分たちの好きなように、こう、マップを動きたいといったところから、こう、こういう編成にしてるよっていうふうには、ありえたりするんですよね。まあ、そういう言い訳は成り立ちますね。まあ、でもこれ、非常に難しいプレイングが要求されますので、なかなかこの編成で勝ちきるというのは難しいんですけど、どうでしょう。うまくいきますでしょうか。どうでしょうね。普通に1キャップ素直に取って、どうでしょうね。後ろをカバーさせておけば、はい、ツイストが勝てるような気もしますけどね。この配置ならそうですね。2キャップに昨日は B ゲーミングは2キャップに入れましたよね。あれは 50B 配置でしたっけ、イエローは。そうですね。うん、あの、攻撃側の時に、あの、B ゲーミングは2キャップに入れてしまいましたけど、2キャップに入れるとね、相手にフリーハンドを渡してしまうので、1キャップに入れた方が、あの、前か後ろ、横、3方向になりますよね。そうですね。2キャップだと4方向になるんですけども、ここで相当絞れるので、やりやすいですね。ただね、こう、2方向に絞れれば2キャップもそこまで弱くはないんですけどね。ないんですね。3方向になってしまいますと、途端にもうダメになってしまうという。バットチャットだともうそうなるんでね。バットチャット 50B あたりが補正だとそうなってしまいますから。さあ、キャップ時間がどんどん進んでしまいますが、なんとかキャップカットには成功するものの、1390ですので、これは1390をこうキャップカットのためのみにこうタダで渡したような感じになっちゃう。1390、バットチャット AP ですね。バットチャット AP ですか、失礼いたしました。あ、そうですね。バット AP が飛び込んでいきましたが、後ろで 50mm に対して3枚で当たりに行くと、これは通用するのか、うん、なんかこれが通っちゃうのかなってとこですかね。通っちゃいましたね。これどんどんね、こういろんなところから顔を出してはこうキャップを切るといった形でこう動かしたいですよね。で、今言われたそのツイストは動かなさすぎですよね。そうですね。相手の攻撃に対してどこから来るのかって予測して動くっていうところが大事なのに、その動きがないですよね。
この編成は足を取ってしまうといけないですね。ただでさえ相手の方が速いわけですから、こう動かしてなんぼのこう編成なのにこう足を止めて打ち合ってしまうとちょっと厳しいかなとよ。こういったその難しい編成だからこそのこう動き回り方っていうのもあるんですけどね。いやただツイストここでキャップを取り続けるのは冷静ですね。 IS7 が 215B 隠して後ろからは打たれないようにしましたね。少なくともそうですね。これは非常に大きいですね。切るのがちょっと難しいと思います。あの後ろでバットチャット、バットチャット倒せましたし、正面からしか来ないですから、正面からだけなら 215B と IS7 だけでも対処できるでしょうと。ただバットチャット AP が撃破されてどうでしょう。あ、でもまあキャップ成立っぽいですね。そうですね、キャップ成立いたしました。これに関しては、ツイストが初始貫徹したなっていうところいったところでしょうか。そうですね、ツイストうまくやりましたね。まあ、あの IS7 215B が撃破されてなんか慌ててバッとなんかどっか走り出しちゃうんじゃなくて、うまく縦にしてあのキャップを使うことによって相手を不利な位置までおびき出して、それを一気に打ってしまって、キャップはその上キャップは継続してますから、時間が経てば自然と打ちが有利になるよと。そうですね、はい、まあその通りになりましたね。しっかりできてますね。プラテさん、こう疲れてくるとどんどんこうね、こうかこう、ね、乗ってしまって、あの配置の関係上があるんで、乗ってしまって、ちょっといろんな配置が、はい、今のに関してはツイストはもう腰を据えてこう相手が出てくるのを待って、相手がこう出てきたらきっちりとそれに対して対応するといった、本当にどっしりとしたヘビータンクならではの動きですよね。そしてこうそれに対してこうメルトダウンがこう、ね、相手を引きずってはいたんですけど、そこまでこう強烈に引きずりきれてはいなかったっていったところでしょうか。まあ後ろはパッと倒せましたけど、その後が続かなかったですね。最初だけでしたね。やはりこうオートローダーならではのこう弱さ脆さっていうのをちょっとここら辺で、見せてしまったのではないでしょうか。リプレイちょっと見てみましょう。難しいですね。はい、はい、ちょっとリプレイが見えなかったかな、失礼いたしました。難しい、そのキャプチャーね、3キャップさすがにこういきなり来るとは思っていなかったのか、慌ててキャップ切りにこう動いてバット AP を1枚差し出してしまった。ちょっとこれも雑といえば雑でしたよね。その1が3キャップっていうのを予測してないような動きっていうのをメルトダウンは行ってましたよね。いや、まあヘビータンクでこうヒットポイント差が最初からついてるから、それでもそういう考えもあるだろうっていうのをメルトダウン全然こう予知していなかったかのように動いてましたね。もしくはこう、いやまあ防げるさみたいなところはあったんでしょうか。あったんでしょうか、まあわかんないですけどね。そうですね、こう理論上で言うと、そのキャップに入ってる車両以外のところに車両を、バットチャットのオートローダーを集中させることでこう、ね、先にこう相手の数を減らしてしまおうという考え方っていうのはあるんですよね。もちろんそうですね、はい、あるにはあるんですけど、やっぱりそれをさせないのがヘビータンクのヒットポイントということで、こう弾を尽くしてしまったバットチャットに対して逆に返しの一撃っていうのがどんどん刺さっていくっていう状況を作られてしまいました、ツイストに。といったところでね、こう最下位のツイストに3セット取られてしまってるというところで、こうメルトダウンはこうちょっとこうね、さ、もちろんそのピックっていうのをこう試合開始直後、試合開始前というか、全部の試合が始まる前にこう出してしまっているので、こう途中で変更というのはできないわけなんですが、ちょっとこう実験、まあダサいですよね。負けてるのはね。そうですね。これでこうね、やっぱりこう、ああやっぱりこれで終わった、勝ったみたいな感じだったら、おおすごいってなるかもしれませんけど、ね、普通に負けてますからね。普通に負けてますから、ちょっといただけないですよね。残念ですよね。はい。
といったところで次のピックが出ております。やはりメルトダウンは全車両バットですね、バット系ですね、バットバット AP。 それに対して、ツイスト側は基本的には、ヘビータンクヘビータンクで2枚のバット AP 混ざりということになっております。はい、まあこう当たり方をどうやって当たるか、どうやって攻めるかっていったところですよね。そうですね、バット含みですから、本当に本当にかき混ぜてこう一枚一枚剥がしていかない限りメルトダウンっていうのはこう勝ち切るのは結構難しいと思うんですが、こう、まあ、特に200いますからね。そうですね。お、試合が始まりそうですね。見ていきましょう。メルトダウン VS ツイスト、セットカウント3対2でツイストがこの試合でリーチをかけることができるか、それともメルトダウンがやっぱりこうここでねゴーストタウンで一気にこうバットチャット編成でこう相手を攪乱していくのか。これはあれなんですよね、ツイストはあえてこう動く必要、そこまでこうたくさん動く必要というのがないんですが、あっと、もうすでに一発当たってますか。まあ、これはいいと思います。まあ、一発ぐらいだったら、そこまで気にする必要が、ないのかなと。まあ、この E100、倒しに行こうと思うと、まあ、とんでもないダメージを受けることは確定なんで、多少 HP が減ったところで、そこまで大きな問題ではないと思います。それよりも報酬が負傷しているのが、ちょっと気にかかりますね。大きいですよね。こうただでさえ E100 で報酬はね。200報酬大事ですからね。キャップ取れますかね。北はキャップ取れないですよね。1キャップはちょっと無理ですね。ということは2キャップで取らないといけないんですが、2キャップも無理そうですね。あ、でもバットチャットにダメージ入りましたね。これちょっと、欲張りすぎかなと思いますけども。そうですね。だから25ビとか、そのあたりに支えさせておけばいいのに、バットチャット AP で視界を取られながら支えようとするから、こうやって無理なダメージを受けてしまうんですね。ですね。あとはその見られた、その見られたままで、見られたの視界を切ってないんですよね。そうですね。ちょっとこうそこら辺動きが雑、それはランダムでもそれはやっちゃいけないレベルですよね。そうですね。雑ですよね。これに関して言うと、ちゃんとこうね、こう相手側の視界が切れたぞ、まあ普通だったら10秒なんですけど、もしかしたらこうねスキル入れられてるかもしれないから12秒ぐらい経ってこうね、延長分も含めてきっちり切ってから頭を出せばね、こう見つかるまで、見つけられるまでにタイムラグがありますので、こう確認できるかもしれないんですけど、見られたままだとね、基本的にもう見られたままで出すってありえないですからね。両線の上にこう、フォーカスを置きますからね。さあここで1台入れてきました。バット AP だと車線通らないですかね、これ。はい、いや、下自体は通ると思うんで、ダメージ自体は受けると思います。だからいつでも出れるようにしているっていうところだと思いますね、これ。なるほど。視界だけは通しておこうといったところでしょうか。そうですね。まあ、とりあえず一応入って、視界だけは通しておいて、E100 近づいたらやっぱり出ましたよね。そうですね。これは通るんで出たってところですね。さあ、BCAP に寄ってますけれども。寄ってますね。50秒当たってないですね。これね、本当はこう通行料がっつり取っておかないと。そこを打てないなら50秒そこに置く意味はない。そうですね。通行料を取らないと、どんどんこう、後々厳しくなってくるんですが、215Bがフォーカスじゃ受けてしまって、ちょっと傷んでますね。これあんまりフォーカス受けすぎたくないで、落とされたくないのは確かなんですが、これね、50B ちょっともう出して。50B 働かないですね。これ、ここのタイミングで 50B 出さないといけないんですよね。こう、バットチャットのもう弾数っていうのは基本的に入ってるわけですから、あそこで押し込まない限り、こう 50B がバットチャットに対する勝機っていうのはないんですよね。ああ、今飛び出しましたか。車両待っていた。まあ、だともう逃げられるんで遅いですよね。そうですね。1枚逃げられてしまいますよね。ちょっとね、どこ見ててんって話になりますからね。そうですね。ただこうどうでしょう、こうきっちりと街の外に引きずり出されてしまって、そうですね、そうこう 215B とか 50B が街の外に引きずり出されると、じゃあ街の中の E100 がこう空っぽじゃんということで、こう群れからはぐれた魚を食べに行く、こうウルフパックですよね。完全にこう決まっております。
ただヒットポイント的にはまだまだ一緒なんですよね。これが、ヘビータンクとミディアムタンクの編成の違いといったところでしょうか。ただオートローダーね、爆発力あるので、これね、瞬間的にこうパッと、あっと、もうここで捕まってしまってますか。ちょっとこの動きだと期待できないですね。そうですね、この状況に対してその動きは期待できないですね。これ完全にウルフパックの体制ですよね。こう、まあ、囲んで囲んで、そのフォーカスを受けないようにして、こう50秒これ離れたらまずいんですよね。50秒どこへ行くんでしょうね、離れたらこう1枚ずつやられてしまいますから、本当は1箇所もうね、やられてもしょうがないから、どこ行くか決めてそこに3両で飛び出していかない限りは、こう、まあ、勝機っていうのは見えなかったんですが、結局のところは1台残りで、パッドがきっちり刺しましたね。終了いたしました。ちょっと今のはちょっと理解しがたいプレイでしたね。うん、25B が前の球をわざわざ受けてるわけですね。で、前を打ってると 50B はなんか横を見て後ろを見て、んでなんか打たれ始めたらなんか後ろに向かって走り出したと。 25B はやっぱり前をずっと向き続けて、前を打ち続けてると、どういう連携を取っているのかちょっと不思議になってしまいますよね。その、こうバッドチャットがこう逃げていったと、こう自分のチームのバットチャットがこうたくさんのバットに追われて逃げていったと。まあ、こうヘビータンクが矢面に立つのはしょうがないんですけど、そのまず通行量として 50B がきっちりとダメージを取っておきたかったですよね。あと弾を打ち尽くしたバットチャットに対して、こう行くのか行かないのかっていう判断もちょっとこう微妙でしたよね。そうですね、なんかそれ行かないのって感じでしたよね。そうですね、せっかく打たれたのに215B そこまで打たれておいて反撃に出ないのかと。はい、もう弾を打ち尽くしてるはずなんで、こうあい、ね、バットチャットの賢者タイムの間にダメージが取れないと、どんどんこう相手に当たりますよね、取られてしまいますよという感じですよね。で、そうなってくるとヘビータンクのこう弱点として E100 がどうしても紐が外れてしまう、っていうことになると、どういうことが起こるかというと、やっぱり E100 がそこでこうバットチャットの襲撃にあってやられてしまう。これはもう難しいですよね。まあ、その全車両をまとめて運用することができないわけなので、じゃあどこをどうやってこう守って紐をつけようというのは、そうですね、分担していくのかっていうところが大事になってくるんですけども、なんか分担の仕方がおかしいんですね、方向性が。そうですね、ここで、ちょっと難しいことになってますよね。いや、E100 も、うん、結局この動きだと、まあ、そうなりますよね。E100 も結局タダで渡してしまったような感じになってしまいましたし、それだこれだとちょっと厳しいかなと。もちろんその、ね、あと、ね、きっちりとその B50B の弾が当たってたりすると、それはそれでこう違った展開というのも生まれたかもしれないんですけど、やっぱり先にそのオートローダーに対してダメージを食らうというのはどこまでがしょうがないと割り切るのか切り捨てるのかってちょっと難しいんですけど、こうね、せっかくオートローダーの弾を打ち尽くさせたわけですから、そこでこう一気にこう前に飛び出すとかっていうことをしないするか、もしくはもう最初から食らわない位置に隠れているかっていうことをしない限りは、このバッドチャット編成相手にこういった動きをすると難しいかなっていう気はしますね。いや、E100、ツイストの、いや、それはないでしょ、ゼロはないでしょってところですよね、今の走って。そうですね、ダメージゼロですよ。はい、それはないでしょと。ちょっと今こう画像の方乗れてしまいましたが、ツイストの 50B1 台ちょっとダメージゼロという数字が出てしまっていて、こうそれはさすがにちょっと厳しいぞといったところですね。ダメージゼロじゃねえ、今の位置でゼロってありえないですよね。やっぱりそこをやっぱり改善しない限りは難しいですよね、勝つのは。なんか連敗は続きそうなっていうかな、そんな感じですね。 50B をせっかくピックしてるのにダメージが出ないっていうのはさすがに、ね、いや、打つ機会がないっていうのは分かるんですよ。打つ機会がなくてその前にやられてしまったっていうなら分かるんですよ。そうですね、例えばなんか2秒か3秒でフォーカス一気に食ってボーンってやられて、これ打つ機会ない、分かりますよ、ね、今でも打つ機会2クリップは打てましたよ、どう考えたって。
どう考えたって2クリッパー打てたのに、これっていうのはちょっと、きついですよね。うん。そしてこう長引けば長引くほどこう我々の体力もどんどん削られていってしまうという。そうですね。で、だんだんイライラしてくるんですね、我々も。いやいや、イライラしてはいけないんですけど、ね、なんかイライラしてきますよね、人情的にね。難しいところではあるんですけど、さあ、どのようになりますでしょうか。マインズでもメルトダウンはこういう編成にしてきましたね。はい。215B が5枚にバット AP でどのように攻めていくのか。それに対して、マインズ、ツイスト E5 が3枚、バットが2枚、5051、そして RU という編成となっておりますが、どうなりますでしょうか。うん、難しいところですね。こう、いや、メルトダウンに関して言うと、もう、丘取りはないぞと。まあ、だから、バッチャットで丘取れるんですけども、丘取ってその後どうするのかですね。そうですね。こう、丘取って、その 215B に対して、こう丘を登ってくるならこうあ、ね、E5 は頭出しの戦闘ができるわけで優位に戦うことができる、うん、でバットチャットもこう木を見て後ろから殴りかかることもできる。うん、まあでもやるならやっぱり 215B とかじゃなくて183とかまで持ってきてほしいですよね。そういえばこう ね、 こう昨日ね、イーロングに対してマインズで183を2枚持ち出してきた B ゲーミングが勝利してますからね。ですね、だからまあやるにしてもね、うん、ね、うん、なのでこうやるにしてもね、ちょっとかちょっとね勝ちに来てるところが濃すいんですよ。まだ、うん、またそこが濃すいんですよ。そこが見ててイライラする、うん、こうね、まあカレンもこう戦術が整わない間っていうのは E5 ロンジャっていう編成は結構試してたわけですけど、どうでしょう、 215B でこのスタイルっていうのは果たして決まるのか。 215B はでも丘取れないですからね。 E5 っていうのは狙いがはっきりしてましたよね。もう丘取るためには E5 が一番いいんだっていう、あの当時のあのあれから言えば E5 がいいのは確かにそうだったんですよ。 そうですね、その後が問題ですけども、うん、まあその後が問題だったのでうまくいかなくなったわけですけども、うん、まあそれは過程は分かるわけですけど、これ 215B ってそういう利益もないですからね。そうですね、うん、そういう利益もないですし、まあおそらくなんですが、こう やるとしたらそのメルトダウンがそのアタックでやるとしたら、まずはこう123ラインをガーッと南下してしまおうと、うん、まあそういう感じでしょうね。おそらくはそこでキャップを取って何らかの動きをしてくるのではないかというふうに我々はなんとなく読みますが、はい、どのような試合展開になりますでしょうか。というかね、メルトダウンは多分それしかやりようが、このなんだろう、編成で勝つとしたらそれぐらいしかやりようないと思うんですが、どうでしょう、我々の思いつかないところでこういろんな、うん、方向に攻めることができるのかな。あれで難しいですね。できないと思いますけどね。どう考えたら先に控え取られますしね。そうですね、山の上取られれば。最近だとそのマインズだとこうその南側ってやっぱり同一車両を選択したとしても丘取りって北に負けちゃうじゃないですか。そうですね、なのでこう北側にまあ絶対丘は譲り渡すのは前提として、そこで E100 をこう 丘の崖下ですか、崖下に入れて、その上り口と、あと丘上、山登りした車両に対しての攻撃力を、攻撃力と防御力を据えた上で、じゃあそこから勝負しましょうみたいな流れに結構なってきてるじゃないですか。そうですね。その流れ、でもこれ逆側なんですよね。攻めがメルトダウンなんですよね。うん、だからこう丘を最初から攻め側で明け渡しちゃっていいのかっていうところがこう見どころなんですが、さあ試合の方始まりそうです。見ていきましょう。はい、後から入っても、でもこれ 215B ダメージ取るだけ取られて降りるっていうことをされますからね。さあ後からも入れないですよね。そうですね。さあ 215B2 枚登らせますか。登らせられないですね。登らせようとしても E5 からのダメージが大きすぎて登らせられないですね。さあその固まった E5 に対して、まあ、前に突っ込みますね、前に突っ込みますけども E5 正面非常に硬いですから普通に突っ込んでも勝てないですね、真正面は。さあさっきこれからはというわけで他に向かっていますが、あのバットチャットもうちょっと引き込んだ方がいいですね。そうですね、うん、うん、ちょっとフォーカスがしっかりしてないですけれども、ね、まあさすがにこれはツイストが勝つんではないかなと思いますが。いや、どうでしょう。
まだまだ分からないですよ、これ。まだまだ分からないっていうところが全てを表しているような感じもしますけどね。やっぱりヒットポイントはパワーですか？なんかそういう問題ではないような気がしますけどね。そのE5、もうちょっと上のパッドチャットは戦線を整理して、うまいこと回さないといけなかったですよね。今のはそれができてるとはちょっと言い難かったですね。その E5 がその前に出て、その丘の中に入り込んでいく認知合尾に対して、効果的にその、こうその能力を発揮できてなかったですよね。そうですね。はい。で、ここでリロード終わったバット AP が E5 のこう背面を取って、きっちりと1枚落として、で、ここで、E5 が、そうですね。さすがにこれは勝てそうですね、スイスが。いや、わからないですよ。バットチャットが来て、これ215ビア溶かせるので、さすがに勝てますね。弾が足りないですからね。でも貫通してないですね、弾が。バット AP 貫通してないですよ。いや、バットチャットなんてこれは貫通させないといけないですよ。15B の後ろをバットチャットが打って貫通しないのは絶対おかしいですから。あっと。いや、それだけ弾もカス持ってて、そうなるのって感じですね、今。なんかこう、我々って思ってたのと、すごい違った流れになりましたよ。これメルトダウン勝ったやろ。あれ、こうバットチャットが飛び出してきて、これツイストがもう一回逆転するかな。あれあれあれみたいな。いや、どうなるんでしょう。ですね、これキャップ取れないんで、キャップ取った瞬間、どこにいるか分かってしまうんで、そうですね。キャップ取れないんで、まあ、これはもう無理ですね。E5 に、こう、AP が無理ですね、とか言って、なんか余計なところ走って、これ撃たれそうな気がする。そう。これ見られて、大丈夫か？大丈夫かな？大丈夫。きっと大丈夫。こう倒すのに2発必要になりますからね、バットチャットも E5 もあんまりその無茶をしたくないですよね。いやー、 E5 動く必要全くなかったですけどね。そうですね、こうなんでそこから一応動かしたのかわかんないですよね。バットチャットをカバーにすればいいだけですよね。カバーにバットチャットを後ろに回せばそれで済む話なのに、なぜか動かすんですよね。こうなぜか動かす、こうね、崖の下と、そしてこうキャッ、南側でこう2箇所に分散しておけば、どっちか一方な、ね、やられたとしてもそこで紐をつけて逆襲することは可能じゃないですか。1箇所に集めてしまうと、これ下手をね、一発外した瞬間に何が起こるか分かんないようなことになってしまうんですからね。可能性があるんでね。まあ一応は別に固める必要はないんですよね。車線さえ通ってればそれで問題ないわけですから。そうですね。なんでそうしたかったのかなっていうか、おそらくその2枚固めておけば、ねえ、どっちか一発受けてやられたとしてももう1枚が反撃できるだろうっていう、その理論はおかしくないんですが、相手がバットチャットなので結構成り立ちにくいんですよね、実はそれ。こうバットチャット、相手がバットチャットの場合だと一発外してしまった瞬間にその理論が成り立たなくなってしまうので、オートローダー相手には固めるより分散させた方がいいっていう防衛方法があるんですよね。まあたださすがにこれは勝ったでしょってとこですね。そうですね。こうメルトダウンとしてはその車両の可能性、まあこのマップで 215B という可能性っていうのはそうそうないわけなんですが、やはりこう結構他はこんなことになってしまったよっていうところでしょうか。こうバット AP がたとえ混ざったとしても、ちょっとねメルトツイスト側もツイスト側で、なんで E5 がこうぐるりと回ってたんだよって言ったことはこう言えるんですが、ね、ツイスト側がさすがにその構成でその打ち方で突っ込んできてさばけないってことはありえないですから。そうですね。はい。はい。といったところで、メルトダウンの残り1秒の AP が、これね、こう、おそらくいる位置は分かってるんですが、じゃあどうやって攻めるのっていった感じで、こう、かなりこう、迷ってますよね。ただ、これ、どうでしょう。分からないですよ、まだ。横から撃つんですか？そう。
バットキャット茂みの中に隠してると思いますけどね、さすがに。いや、違うのか、後ろに置いてんのか。それは分からへんな、それは分からへんな、ま、ってことですね。完全に分からなくなってきましたね。これはまだ分かんないですよ。あれ、E5 そこ、車線通ってないんで。さあ、むやみにこのかなとは思いますけどね。ぐるっと回っていないので、これは、ここから突っ込んで、E5 に対して、ああ、それでもまだ見つからない。ここで発見できる。おっと、E5、ホートが回るのが間に合わない。あーっと、やられてしまった。そして、こう、バットチャットも発見して、一発受けて、いやー、ギリギリでしたね。今 E5、今のバットチャット多分、AP 打ちに行かずに、もっぺんに入れて、再チャレンジっていう手もあったと思うんですよ。そうですね。まあ、時間さすがに足りなかったですかね。うん、無理ですね。うん、まあね、もう、まあでも、うん、ってとこ感じですね。いや、これね、一発。いや、でも、E5 打たれてる間にお前打てやって話ですよね。そうですね。こう、飛び出すのがもうかなり遅かったですよね。はい。といったところで、ツイストが、これで、あれですか、まずはこう、タイブレーク確定させたことで、こう、勝ち点はゲットですね。勝ち点ゲットですね。嬉しいですね。はい、いいですね。さあ、見ていきましょう。やっぱでも、25B に比べても E5、やっぱり正面硬いですね。非常にいい戦車ですね。はい、まあでも、ちょっと弱いけど、みたいな。そうですね。ここでこう、すごい問題があったのが、こう、バットチャット上やられてしまって、うんですよね。この軽い車両の軍団がここでやられてしまったわけなんですけど、なんでそう引き込まない、引き込んでよかったんですよね。そうですよね。E5 から車線が通る限界のところまで引き込んで、E5 に打たせて打たせまくってからやればいいんで、いや、もちろん最初は出てないといけないんですよ。なんで、うん、まあ、そうですね。そんな感じですね。あれはもうちょっと E5 ヒットポイント残ってたわけですから、もっともっとこうアグレッシブに、丘の上に登った E25B、もしくは、そのね、直線で突っ込んできた、こう、E25B 相手にアグレッシブにもっともっと戦ってよかったですよね、あれ。そうですね。そういうところだと思いますね。そうすれば、もっとアグレッシブに戦っていれば、もっともっと早くヘビータンクを片付けることができて。そう、だから、どっちかなんですよね。もっと引き込むのか、もっと、なんていうんですかね、攻撃しに行くのかっていうところですよね。ところがこう E5 がすごいなんか回ろうとしてましたよね、最後の方途中での。いや、まあ、あれは追っかけたんだと思います。まあ、丘から降りた分を AP を追っかけてって言ったところなんでしょうけど、ちょっとなんか想定した位置にいないぞ、あれあれみたいなのが結構多発してたので、こう我々としてもこういろんなところでこうそうね、想像してるようにこう試合が動けばいいんですけど、想定の及ばない感じでこう試合が進行してしまっているので、なかなかこうね、画面のどこでこう試合が動いてるんだっていうような状況が結構多発しております。うん、はい。もちろんそのね、こうなかなか毎日で見ることのない 215B 登場してるので、なかなか難しいぞこれっていう感じはしてたんですけど、やっぱりそのね、鉱山その取りに来るとしたら全量で突っ込むぐらいしかないと思ったんですけど、やっぱり正面立つのが E5 だと、そうそう 215B でもなかなかこう難しいですよね、ダメージを取り切って倒すのは。あとこうの点としては、こうメルトダウン、その 215B なんですけど、割れましたよね、その、鉱山割れましたね。まあ、鉱山登ろうとするのにスペースがないんですよ。あの枚数乗っける。ね、スペースがないんで、ああなってしまいましたね。こう、順番からすると、もう、その、オートローダー組に打たれるのは、まあ、しょうがないっていうふうに考えて、こう、先にヘビータンクを潰しきるのか、それとも、こう、ミディアムタンク、軍団から先に潰しきるのかっていうのがこう決めきらないままこう、ヘビータンクに当たる組、そしてミディアムタンクに鉱山の上取り返す組みたいな感じで割れてしまって、で効果的な射撃ができてなかったんですよね、メルトダウン側は。こうそこもちょっとこうメルトダウン側がこう
かなりこうとちってる、まあ勝利をこうツイストに明け渡してしまっているこう要因の一つに挙げられるのではないでしょうか。あれどうなんでしょうかね。まっすぐこうヘビータンクに当たりに行っても良かったんじゃないかっていう気はしないでもないですけど、それはちょっと時間かかりすぎますか、やっぱり。うん、そうですね、うん、まあそういうところで、まあ、うん、あ、できましたか。そうですね、見ていきましょう。うーんって感じですね。さあ、このコンカラーガンキャリッジ、ロシアでは見かけることもあるんですけど、その代わりとんでもないダメージとか取ってるんですよね。そうですね、それができるかどうかですね。そうですね。一方で、あのツイストはこれちゃんと買わせるのかっていう感じですね。そうですね。あの場所をちゃんと選んでいけば買わせるわけですね。なんだ、グランドファイナルで EL 対 NSS って試合がありましたね。そうですね。あの時お互いにマインズ、あの SPG 入ってましたけれども、あのかわし方の違いで全くダメージの量が違いましたよね、ね、NSS と EL とで、うん、あの打つ人のうまさも重要なんですが、それ以上に、うん、まあね、まあねってとこですね。そのNSS、NSS なんですけど、もうそこにその SPG がエイムしてるよっていうところに追い込み量をするんですよね。そうですね。ここに SPG はここに置いときさえすれば味方がこう追いやってくれるよ、絶対ここに追いやってくれるから、その瞬間に撃ってしまえばバーンと当たる。そうですね。ところがその追い立てられてしまっているので、EL の SPG は全然当たらないという事態が発生するんですね。さあ試合始まりましたでしょうか、見ていきたいと思います。これはどうでしょう、 SPG を上に上げますか、これ。まあ、上に上がらないわけですけれども。そうですね、まあこうやって斜めにしてこう、まあ打つ範囲を広げよう、特に丘上に対してこう正確に射撃をしたいといった時にはああやって斜めにするわけなんですが、これはこう、そうですよね、ツイストとしては、あ、入りましたか。113にこうとんでもない打撃が入りましたね。これは当たったかな、当たりましたね。1390で倒されてしまうというこう状況になってしまいました。 IS4 に RU251 で向かっても無駄ですね。 TVP も IS4 には勝てないですね。はい、これは完全にこうメルトダウンがこう、まあこう来るやろうと思ってきたようにこう言ってしまいましたよね。というか、1H さんずっと長い間見られてますから、あのコース走っていけば、いつかは弾に当たったと思うんですけどね。そうですね。まあ、そうですか。うん、まあ、こうなってしまうと、コンカラーちょっと打ちにくくなるんですが、ここでわざとコンカラーを姿を現して一発打たせることで、弾を吸うという動かし方もあるんですよね。まあ、そういうことも考えてますよね。あと、外してしまいましたか。うん。ただもうすでにこれ自利品、ツイストの方は自利品なんですよね。上に HT が乗っているっていう事態はちょっと尋常じゃないですね。ただホットではない、ね、上の HT どうやってもどかせられないんで、あの IS4 どうやって動かすんですかって言われたら動かせられないですから、ただどかさないと勝てないですけどね。でもそれができないですね。あ、もうでも追いましたね、自分たちから。もう勝負決めに行きたいんで。というわけでバッドチャット軍団がきっちりとアッとアタックを仕掛けて、まずはこう軽い軍団を撃破して、で降りたところがちょうど113の背後だということで、きっちりと撃破していきました。全車両撃破で、メルトダウンの勝利です。はい、コンカラガンキャリッジが、まあその想定されたルートとはいえよく当てたなといったところでしょうか。そうですね。まあまあ、でも今の当てられないようだったら、今からガンキャリッジ採用する意味ないんで。そうですね。はい、もうなんか何十秒と見てましたね。20秒ぐらい見てましたからね。そうですね。まあまあ、あそこから、あそこの山、ほとんど山村みたいなところからずっとに、ずっと前まで、ごく手前まで走ってくるまでずっと見えてましたよね。そういう視界に鈍感ですよね。まあそうすると、こうなりますと。これ、いうことですね。そうですよね。その、今からガンキャリッジがいるので、その、1枚少ないから、こう、ラッシュが効く。っていうのはそうそう起こらないですよね。そのコンカラーガンキャリッジを入れる分、そのそこに至るまでの道には罠をガンガン仕掛けるじゃないですか。
そうですね。例えば、なんていうか、それは突っ込ませても勝てないですよね。ただまっすぐ突っ込ますって、そういうのはちょっとね。そうですね。はい。まあまあ、なんというか、そういう試合でしたねとしか言いようがないですね。そうですね。ちょっと困りますまあ、ね。何を言っていいのかって感じですよね。これに関しては本当にこう、いや本当にあれなんですよね。113含みでラッシュを仕掛けるんだったら、まずは鉱山に対してこうラッシュを仕掛けて、でそこでこうミディアム、相手のミディアムタンクに対してこう2打を与える。おそらく113含みだったらこうね、相手に与え、相手から与えられるダメージよりはもちろんこう与えた上でこう追い落とすことが可能になりますよね。そこからスタートしても遅くなかったんじゃないかなっていう気はするんですが、ちょっとこうツイスト側が勝負を急いでしまいましたよね。どうせフロントがちょっと、まあ、なんか要は打たれない位置に相手がいるんだと思ったんでしょうね、最初の段階で、うん、どうせもう後ろで隠れてるんでしょうと。じゃあ前に突っ込むよって、それができたら苦労しないよっていうやつですよね。そうですね、うん、まあ後ろにいるから前に行くって言ったら、そんなん通用しませんから、うんうん、そうじゃないでしょと。難しいですね。いろんな工夫をしながら、ようやくそれができるんであって、そんなね、そんなね、うん、もうこう、完全にこうメルトダウンがここから来てくださいと設定した穴にぽっかりと、完全にぽっかりとはまり込んでしまいましたからね。いや、ここからどんぐらい出てますか、ダメージ。でもそんなに出てませんか。そんなに出てないです。多分、弾結構かぶってるんで、かすったぐらいじゃないですかね。おそらく、その、待ち構えていたヘビータンク、多分ね、一発しか当たってないと思います。そうですね。最初の113で1000ダメージ出して終わりちゃいますかね、確か。うん。3発打ててはいるんですけど、まあ1000ダメージですね。その、さっきこうね、こう113のだ、こう、ヒットポイントゲージがこう一瞬にして消えたのは、それと同時にこう他の車両も打ってるんですよね。そうですね。そのコンカラーガンキャリッジを守るためにいたヘビータンク、その、にもヘビータンクからも打たれてるので、同時にこう食らってしまったと。で、ミディアムタンク、そして、最後に倒したのは1390でしたか。完全にそのなんだろう、罠として残していた1390にこう当てられてしまって落とされてしまうという、ちょっとヘビータンクの散り際としては何ともいかんとも、なんか説明のしがたい散り方をしてしまいましたよね。で走らせるコースも良くなかったですよね。山に張り付けるように走ってるんですね。逆ですね。うん、外側を走らせた方がいいと思います。そのコンカラーガンキャリッジっていうのは、その丘の上から見られないためにかなり奥まったところに入り込んでしまいますよね。なのでそこから撃たれないルートっていうのももちろん存在するんですよね。まあ、存在しおりますからね、うん、まあ撃たれないではなくても、少なくとも視界の取られにくいルートから入ってやらないと撃たれやすいですよね、単純に。そうですよね。そして別にこれはあのコンカラーガンキャリッジに限った話じゃなくて、あそこの位置はあんな走り方したら普通あれだけ撃たれますよそうですね、うん、そんなん分かるやろうってこういうとこですよね、やっぱりその試合の決めるのを急いでしまいますと、その動きっていうのがどんどんちょっと雑になってしまう。その雑になってしまったところをこう異様に使われてしまっているっていうのが今のツイストの現状なんですよね、うん、まあ、だからその辺ですよね。そうですね、それができないんですよ。する能力がないっていうところですよね。せっかくその丘の上をきっちり取ってミディアムタンクが見張ってるわけですから、もっとこうね、丁寧に113を動かしても遅くはなかったんですよね。そうですね。ちょっと何もかもそんな感じなんですね。うん、ツイストのやることなすこと、ちょっとなんか自分たちの思わない形になるとこういう風になってしまうっていうところが、うん、まあなんかよくわかりますよね。その、うん、
こう自分たちのその思ってるパターンにはまった時にはとんでもなくこう、うまい具合に試合を進めることができるんですが、自分たちのその想定外のことがいきなり起こると、そのいきなり途端にこうガラガラと崩れ出してしまうといったところで、ちょっとそういったところからね、アドリブ能力ないのかなっていう。待ってれば勝手に崩れますよね、このチームって。だから待てば崩れるっていうチーム、まあアジアは多いんですけれども、それにしてもちょっと待ては崩れすぎです。いや待ってれば勝手に崩れるやろうで、事例言ったらほんまに取れましたみたいな感じですからね。ほっとけば来るですよね。これはちょっとまずいんではないかな。この守り方にはこの攻め方なんだみたいな感じじゃなくて、あ、なんかいないぞ、前に進め。あ、撃たれた。はい、終わった。みたいな。その、こう、パターンにはまった戦いにはそれなりに戦えるんだけど、アレンジをされると途端にこう、なんだろう、動きが点でバラバラになってしまうっていうのは結構ありがちなんですよね。そうですね。といったところで、やっぱりその新しい車両を入れるっていうのも、その分こう他のサーバーに比べて遅くなってしまう。例えば4005も使われ始めてようやっといろんなところが使い出したよっていう、ちょっとそういうのだと、その他のサーバー対他のサーバーってこ将来を見たときに、それで本当にいいのかっていう話になってしまいますよね。あ、ところですか。はい。はい。見ていきましょう。なんか唐突にそれっぽいことしてましたね。そうですね。さすがにこう、ねえ、いつまでもロンジャー編成だとまずいっていうところではないでしょうか。さすがに負けたくなかったんでしょうね。さすがに負けたくないって今更ですけど、ね、そうですね、ツイストの編成見ていきましょう。 E5 が2枚に140が2枚、バッチャが2枚に RU が1枚という、まあ至って普通の編成ですね。それに対して、攻め側メルトダウン 113215B、 バッチャが2枚、そして140が2枚、ロレーヌ1551という編成ですね。はい、もうこれもどっちもあんまりそう変わらないですよね。 E5 なのか113なのかっていう、問題は SPG でしょうね。そうですね、まあ、これがどういうふうに生かされるのかっていうのが問題になってくるんじゃないかなと思うんで、まあ、この SPG を生かされないような方向性ですよね。あのツイストが出してどう出していくのか、逆に MDU はどうやって SPG を生かしていくのかが大事になってくると思います、はいはい、さあ試合始まりそうですか、見ていきたいと思います。はい、自走法をうまいこと活用するためには、やっぱりそれなりのこう試合が硬直するのをやっぱり望むでしょうし、こう逆にツイストとしてはね、その相手にアーティーがいることは最初から分かっているわけですから、そのアーティーに活躍されると困るということで、じゃあどうやってこうラインを押し上げたいんですけど、そうですね、あ、押し上げて止まってしまうと困るんで、それだったら上げない方がいいっていう判断もできるんですね。おっと、これ、バッドチャットがバレてしまいましたか。これはそんなに良くない状況ですよ。両者ともにバレてますか、これ。あ、一発で済めばいいんですが、二発。その、この状況でアーティーが炸裂してしまった。まあ、これ多分アーティーが当たってなくても、これ撃破されてますけどね。まあ、そうですね。しかし、そのおかげで、消費する弾数が少なく終わってるわけですから、こう、メルトダウンからするとラッキーですし、ツイストからすると、えっていう話ですよね。ちょっとそれはそうなるでしょうね。はい、これに関してはなんともこうなってくると、もう1ラインをガンガン押してくるでしょうし、やっぱり乗り越えようとしたところで140がきっちりとダメージを取り切られてしまいますね。そしてフォーカスが始まって、まずは E5 ヘビータンク軍団からフォーカスをしていこうといったところでしょうか。あ、すいません、すいません。はい、まあ、バッドチャットをああいう感じでとかしてしまうとこうなりますね、はい、まあ、バッドチャットはああいう形で使ってはいけないですね。せめて E5 を前に走らせるべきですよ。 E5 を前に走らせて前線を作り出しながら、で前線を作り出したところにバッドチャットをポンと
入れるっていうとすると打撃力が上がるわけですね。そうですね、もしそうですよね、ラッシュ本当に 1-2 ラインで対戦を仕掛けたいなら、進ませるべきは RU251 であって、決してバットチャットではなかったですよね。そこですね、バットチャットを5ラ B の A の6ラインのその線路上に置いて中央に対する、多分ね、でも出したのは8、9ラインにいると思ったんだと思います。まあそうなんでしょうね。なんかその辺が なんて言うんでしょうね、そこは読まなくていいんですよ。なぜかっていうと8、9ラインにいるからといってそんなに2ラインを急ぐ理由はないですよね。ないですね、はい、そこまで急ぐ理由はないんで、そういうとこなのかなと思いますね。そうですね、はい、決着がつきました。全量撃破でメルトダウンが勝利いたしました。これに関して言えば、もうこの試合に関して言えば全くもってこうメルトダウンがいつも通りに試合を行っていつも通りに決着がついたよといったところで、その最初にツイストが、車両を走らせるルートに関してもそのルートで果たして正しいのか、あんまりだから練習してないのが分かりますよね。多分練習してたら1回か2回ぐらいはこういうパターンと衝突したと思うんですよ。 そうですね、その時にバットチャットってこんな出し方をしてはいけないっていうのが分かると思うんですよ。分かると思うんですよ。 そうですね、そこが分かってないっていうのが、もしそのラッシュを仕掛けるとするのであれば、オートローダー系っていうのはその後からたとえ突入したとしてもその瞬間的火力で一気にこう追いつくことができるので、初めにダメージをもらってはいけない車両なんですよね、実は。そのバッチャが、ね、バッチャ固めでもない限りは。なのでこう矢面に一番立たせないところ、今のシーンでいくとこう先ほど言ったように線路側に1枚置いとくとか、こうマップの中央から頭を出させてこう視界だけ取らせて逃がすという方法が主に取られている方法なんですが、ところがこうね、一番最初にこう相手も 1-2 ラインに突っ込んできてて、こうそうですね、2枚とも取られてしまうと、こういった試合になってしまいますよね。ちょっとツイストはこれだと厳しいですね、本当に。マーベリックもちょっとこれは勝ち抜くのが難しいのかなっていうふうに見ましたね。多分これマーベリックでも上位に入らないと思います、この状態は。ちょっとまずすぎます。今のは普通に分かってるんです、分かってたはずなんですよね。ちょっと、まあきついですね。そうですね、その飛び込ませるのであれば、そのリスクを負った、リスクを負わない動きをしたいのであれば、そのね、バットチャットを後ろの方にその砲台統治家として置いておいて、特にこうね、 1,2 ラインの B ライン、2ライン、2ライン側ですかなんて、もう本当にこうブッシュがたくさんで、いくら打ってもバレないようなブッシュがたくさん点在していますから、RU をとりあえず見てこいカルロって言って 見に行かせておいて、こう砲台として使うというやり方っていうのが、まあ、あったと思いますけどね。確かにそうだと思うんですよ。例えば251見るだけじゃなくて、251を打った瞬間に視界が取れるんですよ。そうですね、他の車両が251を打った時にそれを見て、後ろから例えば E5 3枚並べておけばそれなりの火力が出ますよね、はい、別に E5 だったとしても、そんなにめちゃくちゃ出ませんよ、当然ヘビタンクですから。そうです、ね、ただ E5 3枚並べて10秒間かな、打ち続けられますって言ったら、それなりに火力は出ますよね、はい、その上、オブジェクト140、2枚いますし、バットチャットもいますよ。これ、先制でこれ取れば、1枚、2枚、3枚、パーッと取れる可能性ってあるわけですよね。そうですね。そのあたりを無視して、なんていうんでしょうね、射撃準備も、後ろからのカバーの射撃準備も整っていない状況で、バットチャットを突っ込ませるっていう行為が、ああいうふうになってるわけですね。こうね、多分ね、バットチャット2枚は面食らったんでしょうね、その全、もうこっちに全量いるぞみたいな感じになって。で、その本当はそれじゃいけないんですよね。こうなんでこっちにいるんだっていうこともこう想定の上でやっぱり動かないといけないわけですから、そのリスクを負うのは負わせるのはやっぱりこうティアの低い車両から流していってもよかったんじゃないかなっていう、難しいところではあるんですけどね。そうですね、そのもし全量でアタックをやっぱり相手にアーティーがいるのでアタックするのであれば、そのバットチャットが接敵した瞬間にバットチャットも引かせるより他の車両を前に上げようよっていうところです、ね、そうですそうです、そのバットチャットに射撃が集中するようだったら他の車両がね、少しでも前に出てこうバットチャットのこうね、逃走経路、逃走
生かしてやらない、こう作ってやらないとまずいですよね。それがこう、うわ前から来た下がれで一斉に下がってしまってはちょっとダメージ取られそうになってしまいますよね。はい、といったところで一旦休憩に入りたいと思います。次の試合はチーム FCNC VS プロフィットです。長く、かなり試合時間の方を押しておりますが、はい、この後もお楽しみにしてください。それでは10分ほど休憩してから戻ってきたいと思います。お疲れ様です。